その時できるだけ突出した部分がないようにしてください。そうしないとそれだけ多くの攻撃を受けることになります。それで敵の攻撃を止めてからファイヤーボールやアタックで反撃をするんだよね。そうですね。いかに確実に敵の部隊を減らしていくかが勝利の鍵ですから。こんなことならついてくるんじゃなかった。何言ってるのよ変異。男でしょ、しっかりしなさいよ。そりゃシェリーは男勝りに強いからいいけどさ、オイラはこういうのは苦手なんだよね。ひどい。変異だけは危なくなってももう絶対に助けてあげないから。ザコは邪魔なんだよ、ザコは。姫。大丈夫よ。こんなことで私が負けたりするもんですか。お願いですから姫、無理はしないでください。姫にもしものことがあったら。何言ってるのよ。
みんなが必死に戦っているのに、私だけ逃げるなんて、できるわけないでしょ。うわっ。我が力とくと味わうがいい。
みんな、なんとか持ちこたえているけど。ああ、急いだ方がいいな。強い敵には魔法を使うといいですよ。魔法で遠距離から攻撃を仕掛けて、それから傭兵に攻撃させるのです。無理な攻撃を仕掛ければいたずらに傭兵を失うだけです。ああ、わかっているさ。